はい、本当にお名前まで動かすんですか。冗談じゃないですよ。本当にこれみんな言ってると思うんですけど、あの事故が終わってないっていうのは、後始末もできてないってことなんですよ。交通事故があって、で、まあ怪我人が出たり、下手すりゃ人死にが出たり、で壊れた車が道に置いてあったままになったり、でそれじゃやばいから、いろんないろいろ救急車呼んだり消防車呼んだりで車片したり、そして車のその事故が起きた、その車の性能に問題があったとします。でそれをメーカーが対処する、でそういうようなことやって、まあとりあえず事故がそれこそ収束した、そういうことがあって、あるいは本当に車の技術に問題があったならば、その問題があった部分をいわゆるリコールという形にして、それが解決するまではそういう性能を持った車は売っちゃいけない、走っちゃいけない、そういうふうになるはずです。車じゃなくたってそう、今年の始めるぐらいでしたかね、ボーイング社の新しいやつだったかな、のなんか電池かなんかが火吹くとか、そういうことがあって世界中の空を飛べなくなりました。当たり前のことです。福島で大変な事故が起こりました。2年以上前です。それがまだ片がついてない。どうやって大きな事故になったのか世界中の誰も分かってない。神様だって分かんないのかもしれない。そんな状態で動かしていいわけがないでしょ。もし今度新たに一番最近言った、東北電力さんですかの女川原発、東北電力さんとしてはまだあれ以降初の、再稼働っていうか、まあまだやりたいんですけどって言ってね、言ってきたんだったら、もしかしたら東北電力さんはあの事故を収束させることができるんですか。別にあれは福島の原発は東京電力さんなので、まあ今までちょっと差し出がましいことはちょっと言うのはなんなんでっていうふうに思ってたとしたら、東北電力さん、あなた方の技術を持ってですね、まず自分たちを動かす前に、あなた方の持っている原発も基本的に同じなんだから、大きな事故を女川原発が起こしたときに、これこの通り、我々はこれの落とし前をつけてみせます。こういうふうに汚染水っていうのはね、除去すればいいんですよ。そういうことをやってしてくださいよ。経産省もですよ、それこそ監督官庁なんですから、赤いミンさんがいつも言ってるけど、それをできないような電力会社、それに原発を今動かす資格なんて世界中にないんですよ。それをちゃんと言わなかったら、あなた方そこにいる意味全然ないでしょ。一回の事故が、一回の間違いが、これだけ長きにわたって解決ができない、そんな技術ってお金ありますか。それで金儲けとか産業を振興して、なんですか、経済を発展させようと、そういうためにあなた方そこにいるんだったら、あれ一発、まあ厳密に言うと4発ですか、なっただけで今福島の浜通りに産業が、経済が活性化されてますか。冗談じゃないですよ。あれがまだ50基とかあるんですよ、日本中に。どこで起きてもそこに経済なんてなくなっちゃうんですよ。社会もなくなります、命もなくなるかもしれない。そういうことあなた方がちゃんと植えたら言わなくてどうするんですか。それで原発だけじゃないけれども、経済を本当に発展させるためにはどうすればいいか、お金、まあ、資本主義
ものすごい基本的なこと、何の対処もしないで、いよいよ不安になるようなことばっかりでした、あなたがやってるのは。原発もそうだけど、あなた方が直接やってるんじゃないかもしれないが、いろいろな増税、そして大企業には減税、そして僕らが本当の意味で生活がもうダメダメになっちゃって、ギリギリのセーフティーネットとしてなんとかギリギリ頼りにしたい、いろいろな保障制度、生保、そういうのをむちゃくちゃにして、今まで以上に力をなくさせて、いざって時にどうしたらいいのかいよいよ分かんなくなる状態で、どうやってお金なんか使えますか。それで経済が回るわけがないでしょ。そしてそもそも僕らがここに集まるきっかけになった原発、原発は一致しているところ、そこに原発以外の産業を根絶やしっていうとちょっとオーバーかもしれないけれども、それを捨てさせて、何すか、話し合いました捨てさせて、それであんなとんでもない箱物を作らせてどうするんですか。しゃぶ漬けにして金でどうやって原発なくした後のことっていうのを果たして考えてるんですか。あなた考えてるわけないですけどね。そうやってあなた方はきちんと未来を見ないであちこちの地場産業を潰してきたんですよ。その結果がこれなんです。しかも嘘をついてやってきたんですよ。あなた方は原発は安全だっていうとんでもない嘘をついて、100万歩譲ってあの方法でなければ電気が作れないとか言うんだったら考えようがあります。だけど今もう日本中の人が分かってきてる。あなた方もいっぱい電気を今も使い続けているけれども、原発は一気も動いてない。江戸時代にも縄文時代にも戻んない。必要ないんですよ。嘘だということをまず認めませんか。そうでなかったら原発がこれからも動かせるわけがないんです。何がベース電源だ。ベース電源が動いてないのにこれだけ電気使えるのはどういうことですか。本当に本当の意味で経済産業が進行すること、僕らの不安をなくすこと、戦争など持ってるお金です。戦争で産業が進行するわけない。武器を作ってるほんの一部、武器を商ってるほんの一部、それは一つ大きな戦争があると在庫一掃セールができるんでしょう。俺らには何のメリットありません。メ